とりあえずさ、俺ら釣りの境界線決めん。くっついと火力の。あ、いや、よろしくお願いいたします。いや、サプライでいいじゃん。いや、マジ頼む。サプライでいいじゃん。マジだ、家のさ、半分どう？いや、家の半分お互いにさ、くるって回って朝ろ。いや、殺せるよ、セミとか。やっぱ移動早い方がいいんじゃないかなって。そうリドルは。そっちのことを思ってっていう。いや、別にいや、そんな変わんないだろ。その家を漁ってたら多分取れるとこも取れないよ。いや、だって離れてるもん、あの家だけ。まあ漁ってないけど、目の前にチルポイチがあるならそっちを優先するよ。じゃあ宮家も行かせてスーベスチにさせるから、うん、俺は漁るからさせる。そしたらあの火力で孤立してるやつ行くよ。俺か俺だ。そうするならそうしてるよ。確かに火力になっちゃうよ、ワンドマフが。そうなるほどね。それなら俺らが逆に火力行ってみたいなことしちゃうよ、ほんとに。そういうことするんだったら。そういうことだろ。いいでしょ、もうだって武士多いんだから。もう俺らがじゃあ俺らが行ったなと思ったらアサリに来て。そういうこと、国戦されてる、それ。それ国戦されてる。あ、違う、しない。騙されるかと思った。で、俺らがジップで、じゃあ俺らがジップで3人行ったなって思ったら、ジップジップあの、次のさ、足の。あと端のそれ分かるまでだいぶ時間かかんそれ、うん、それか、あの一人が、あそこから降りたらいける、あの真ん中からさ、はいはい、あのジョンジップに降りるだったらいける。いいでしょ、もう大体物資あり余ってんだから。あり余ってないよね。あるならあるだけ欲しいよね。この石つぶてから紫山出たからな、この前。もう原くんはもうその良さを知っちゃったからもうやめられないんだって。麻薬と一緒だよね、もう危険性分かってんのに行っちゃうんだもん。俺行くわとか言って。いやだってどう考えてもさ、俺らもうキノコの降り方してるけどさ、もうアルファ君があそこで死んだら誰も回収できないでしょ。できないよ、だって上から2人で漁ってるやん、火力の、うん、何あ、じゃあ家の方から逃げる、うん、うん、絶対無理やん。無理だよ。やっちゃうよ、普通にそれ。やっちゃうよ、普通にそれ。はい、そうじゃ。で、気をつけて。確かに。うわ、ボルトないよ。多分、そんなに、俺らも、オラオラできるほど、力はないんで、ビビってるんで、あれなんですけど、いけそうならいいのかな。だって、さすがに、あ、これはいけるなって思ったら多分でいい。この家に2枚とか降りなきゃ無理じゃね。いや、まあ家に1枚降りて、まさか家で勝負するんだったら真ん中からカバーが早いから。あ、そういうこと、釣りの家の話ね。あ、そうそう、釣り家は行きません、もう。じゃあ分かった、じゃあサプライってことでいいですか。じゃあサプライ来たらもう返す。いや、サプライはまあ許しちゃる、しゃあない、あそこは。あそこっても火力のもんじゃない、あそこ火力でいいよ。GHS だから守りすぎるでしょ。俺らがさ、サプライ行ってさ、うん、アルファ君と 1v1 するってなんてさ、俺らが武器持っててもさ、アルファ君にホライゾンで撃かれたら絶対逃げられるもん、俺ら。確かに。今撃って、ホラケに弾当たんないからさ。当たって30。当たって30。いや、お前当てなさすぎだろ、お前。当たって30。いや、当たって30だからガチで。まあでも、最初のさ、9917下がったらガチ3発かもしれん。ガチで当たって30よ、ちゃんと。しかも、最初取った瞬間焦ってるしね。取ったみたいな。うん。じゃあ、ツリーで合意ですか。まあ、あそこはそうじゃない。不可侵条約だ、アルファ君。これで不可侵条約破ったら、戦争始まるからね、これ。戦争だよ、ガチで。お互いの領土。だけど、俺ら本当に粘着するよ。本当に俺ら、もう折れないからね。ただでさえランドマーク折れなかった男だぞ。イーサン君でもボコしてたじゃん、でも。いや、イーサン君言うて5分よ。結構リドル勝ってなかった？いや、まぁ、あ、5分ぐらいかな。結局5分なんだ。俺の丸売れカバー。でも、リグにはめっちゃ勝ってたよね、確か。リグには勝ってた。もう2ヶ月間シャドウファイトしてたからね、俺ら。普通に。ずっとリドルが、なんとか。今月までシャドウファイト。すごいね。すごいでしょ、普通に今月まで衝動ファイトしてんの。俺らも衝動何回かやったよ。いや、何回かで、あ、もうね、話しかけてこないでほしい。ゼウス多分、ゼウスはゼロで、火力は4日間ぐらい。あ、どこが来た？マヨブラ。待って、バックパックマジないんだけど俺。3つ漁ってなかったわ、1個も。日頃の行いだよ。俺たちマジ悪いんだろうな。釣りの意見くれないからね。関係ないし、そっちの方が悪いです。くれたら金バックで。配慮されたし。それ普通に
それ普通にそっちが悪いでしょ、どう考えたら。なんか頭悪いってやつだし。頭悪いってやつなの。あと動画見られてる、普通に。うん。いや、頭悪いでしょ、さすがにあそこ来んのは。言われたことないのに。いや、だってさ、普通にさ、相当やっちゃったんじゃない、めっちゃ。いや、だから普通に考えてさ、サプライあさってさ、勝負しに来るの結構バカじゃね。武器シコシコだったからいけるかなと思って。いけないだろ、どう考えても。何なら勝てた？カーとかなら勝てたんじゃない？ワンちゃん。ああ。カー微妙。ああ。何なら勝てた？何？何だったら勝てた、あれ。RE じゃなくて。取り手。ああ。取り手で中距離63削って。もう前提が作られてる、もう。いや、マジさ、キノトがさ、バルクリー渡してる、なんかマジ不思議なんだよな。でもランドマークね、ランドマーク。いや、マジでさ、マジで見慣れないからさ。いや、俺もまさかバルクリー目をってこの目もやると思わなかった。フレバだよ。あり。今。フレーバ、フレーバ。あの日メルトスさんに何回もさ、やばいよマジで。いや最終俺メルトスさんに2回腐食しちゃってんだよね、あれ俺。本当にしょうもない。当ててスワップしたやつも俺もう1回140ってこと。マジしょうもない普通。ちょっと上手かったし、でもあれ腰ダメだから運ゲーだ。でも次でもヘッド2発はガチだから。全部当てたぞ。あ、そう、フィッシュ2発はガチで上手かったね、あれ。でガチだから、あれガチだ。フィッシュ2発、そうだよ。そう、頭抜いたこいつ。奥いるけど抜いたよこいつ。片奥に2、3枚いるよ、かも。俺の目の前いる、1人。2人いるよ、こっち。1人寄ってってる、ホライゾン。50。あ、ええー、ガチ頑張った、ごめん。ホライゾン乗った、ホライゾン乗ってる、それね。その真下いるよ、50。これ、つけない、俺、今。届いた、俺の方、扉。え？マジで？あ、帰って隠れちゃうよ。殴る。あと3秒ね、9。拾われる。アビが邪魔、これ。なくなったらでいっか、1分。129人。いいよ、ゆっくりで。右割ってるし、うん、壊れたら行く。ここ2枚いる。ガスオジと誰か。ポンチ140。ウルト投げていく？ウルト投げていく。あ、当たり落ちてる。オッケー。あ、めちゃれてるよ、それ、中。来てたっすよ。楽したくない、俺。首待ってる、当てる、ロロロ。頑張って、頑張って。上行こう。あ、楽しかった。俺の前、階段2人。俺、送って、俺の前。俺、送って。いやいや、出る出る出る。結構ロー、2人とも。あれ、3枚。めっちゃ2人を狙った、狙った。めっちゃロー、あ、当てる。俺の後ろ、俺の後ろ。割れてる、割れてる。ああ、いいの。今さ、みんながロロローって言って、なんか俺、腰打ち中に2発外して、気まずかったわ。めっちゃ笑ってたもんね、なんか。パコーン、パコーンっつって。なんか、え、なんか、スプーン？俺死んでる？スプーンしてない？なんか。いやいやいや、じゃあ寝起きなんだよ、マジで。なんか、イケボーじゃねえ。イケボーじゃん。え、一生寝起きがいいよ、それ。やばすぎだろ。え、これだったら見てるがコメントのバカどもも、いける。この、その声ならいける。いける？うん、いける、いける。いけるか。いつものガキ感はもうダメ。やばいわ。イケボすぎ。待って、イケボあんの？寄せてない。え、イケボに寄せてない？寄せてる、これ。いや、普通に寝起きなんだよ。俺だって今まで YouTube 見てた。待って、イケボじゃん。ベッドで。ちょ、待って待って待って。お前、イケボだぞ、めっちゃ今。寝る前にスプーンしませんか？と同じだよ、それ。あの、普通にラップやってたら、どんどん。クソガキボイスに持ってくる。見てるかコメントのバカとも来る。あ、出る出る、普通に。